私の城を攻める。カルダス軍の維持。たかが辺境かの者の傷を癒したまえ。やらせるか。さあ負けるわけにはいかん。やるな。やられるわけに。これで終わりだ。敵が一斉突撃してくるときは、まず敵の苦手な属性の部隊で前面に壁を作りましょう。その時、それで、そうですね。大丈夫よ。お願いですから。何？
国軍め、信用の成果の見せどころですね。ごめんなさい。また強くなったぞ。
を癒したまえ。